これがあのウルスってこの初の SUV じゃないんですよね、ランボルギーニ。これちょっと初めて見ました。フロントシートのこのバックレストがめっちゃ良くないですか。めっちゃ良いです。めっちゃいいです。これいいですよね。そうですね。1万台2万台売れててもやっぱりこの存在って特別だし。ボンドチャンネルをご覧いただきありがとうございます。本日はボンドカーズ大宮より車両紹介の動画をお届けいたします。今回もよろしくお願いします。お願いします。今回ご紹介させていただく車がランボルギーニウルス2019年式8250キロこちらの車両になります。なんとウルス初登場ということで。そうですね。あの何台かあのうちでも販売してるんですが、商品車としてちょっと置いてるのが今回初になるかなっていうところですね、はい。そして動画撮るのが初っていうことは、あの、はい、それだけ足が速いというか。そうですね、回転がこう、そうですね、すぐいなくなっちゃいますね。人気すごいっすよね。今はすごいですね、はい。もういろんなあの店舗ですごくこう引き合いの話聞きますし、はい、あとそれがちょっと市場価格にも表れてるのか。表れてます、はい、驚異の価格維持率ですね。でちょっとあの噂で聞いたんですけど、はい、なんか新車のオーダーができないとか滞ってるとか、はい、っていうのが今あるみたい で、はい、ありますね。特にこう中古車市場が今人気の車みたいです、はい。ただウルスって結構あの仕様がバラバラというか。そうですね。この同じ車種で、はい、こんだけこうキャラクターというか、はい、あのまあ見た目しかり、はい、いろんなこうバリエーションがある車もないじゃないですか。ないですね、はい。なんであの今回ご紹介させていただくのは、はい、ちょっとあんまり市場に ないというか、まあ、ちょっと個性的でもあり。そうですね、はい、あのすごくこう一部の方にはすごく刺さる感じだとは思いますね、仕様かなと、はい。その辺をちょっと詳しくご紹介させていただきたいと思います、はい。であの僕今回軽くなんで、はい、予習の方が、はい、ちょっとあの説明だいぶ怪しいです。分かりました、はい、先に白状しておきます、はいはい。そうですね、で、はい、あの軽く予習したところだと、はい、まあ、当たり前の話でもあるんですけど、ランボルギーニの今一番売れてる車なんですね。はい、そうです。はい、もちろんアベンタドールとかブラカンよりかも、はい、で販売台数生産台数に至っては、はい、つい2万台に到達するんだか、あの、はい、したんだか、はい、それぐらい売れてる車ということで、はい、結構びっくりじゃないですか。そうですね、この価格帯の車がそれだけ売れるっていうのがちょっと信じられないというかすごいなと思いますね、はい。でスーパーカーのこのスポーツ SUV の走りって言ったら、はい、ポルシェのカイエンが、はい、走りかなっていう気がしますけども、はい、ランボルギーニもついにこう SUV を作るようになってそれだけ売れる、はい、でどうもこの流れがフェラーリにも波及しそうな感じですね、感じじゃないですか、はい。なんでまあより今後ちょっと注目される車種なのかな、はい。そうですね。でデザインの方も、はい、なんかアベンタから結構こう影響を受けてるというか、そうですね、はい、なんかいろんな読み物書いてあったんですけど、はい、SUV でこの形をよくこう、まあ、作りましたよね。思いますよね。そう思います。今まで SUV ってもうそれこそ昔の SUV って四角から始まってるわけです、はいはい。そこからカイエンでちょっと丸いのが出てきたりとか、はい、まあ、ちょっと乗用車ライク、はい、セダンライクなのが出てきたんですけど、はい、そこに来てこうもうパッと見でもスーパーカーっていうのが分かる、ね、はい、このエクステリアっていうのは他にやっぱりない、ね、なかなかちょっとここに行くのって難しいんじゃないんですか。やっぱりバンパーのこのとんがりとかもう、まんまこうアベンタっすよね。そうですね、ちょっとこう何ですかね、あの少しこう丸っこくはなってるとは思うんですけど、まあ、本当にアベンタのイメージをそのまま持ってきてる感じはしますね。で、はい、ちょっと違うのはこの辺は結構こう SUV らしくこう、はい、デザインされ直して、ますね、まあ、ボリュームをちょっとアップさせて、はい、ただこの厚みがあってもこのトゲトゲしたデザインがちゃんと成立してるっていうのはやっぱりすごいね。すごいですよね。でやっぱり他の兄弟車もいろいろありますけれども、はい、あの樹脂パーツほとんどないんですね、素地のパーツが。あー、そうですね、素地のパーツはもうほとんどないですね、はい。結構あのカイエンなんかもベースグレードなんか特にこう、はい、樹脂を結構対応してたりしますけど、はい、しますね。全くと言っていいけど本当にここのセンサーとこの周りだけぐらいですかね。そうですね、あのボンドの仕事がなくなっちゃいます。そうですね、まあ、ちょっとここやった方がいいんじゃないかなっていうのは実際あるんですけど、まあ、前回り見ていくとまあまあこれでもう完成されてるのかなって感じですね。全部ちょっと塗装、はい、もしくはこのピアノブラックのだこの辺がちょっとその車格に見合った高級感のあるエクステリアにちょっと手を掛けるところなのかと、はい、で今回ご紹介させていただくのはプロテクションとか一切貼ってない。貼ってないです。いわゆる裸の状態。裸の状態です。ぜひ貼っていただきたいです ね、 そうですね。まずそこをちょっとお願いしたいかなっていうところがございます。で今回のお車の方がグリジオリンクスっていう、はい、いわゆるこのグレーメタリックでいいんですかね。そうですね、グレーメタリックでいいですね。のボディカラーですけども、はい、これちょっといいなと思ったんですよ。
はい、結構あのウルスってこう派手なボディカラーの車も多いじゃないですか。多いですね。ちょっとねうち今緑が置いてありますけど、まあ、本当に緑とか赤とか黄色とか、はい、あのそういうのもすごく魅力的だし、はい、やっぱりそういう派手なのとかちょっと垢抜けたの欲しいっていう方にも答えられるのもすごいと思うけど、はい、そうですね、あの逆に地味なのが、はい、地味なのっていうかちょっと大人っぽいのがいいっていう方もやっぱりある一定いらっしゃいます、ね、いらっしゃる、いらっしゃいます、いらっしゃいます、はい、そこに来てちょっとこの派手なデザインだけど、はい、ボディカラーすごく落ち着いてるっていうのは、はい、すごくいいなと思ったんですよね。はい、もうちょっと大宮店っぽいですよね。結構グレーちょっとうち多くていろんな車で、はい、でまあちょっとうちのお店のイメージにもぴったりかなと思っていいのが出てきたんで、はい、こんな感じのボディカラーになっております。そして早速横に回っていきましょうか、はい、今回の車は23インチのこちらのホイールが装着されているということで、はい、これも純正でかっこよすぎますよね。そうですね、ちょっとダイヤモンドカット仕上げになってたりとかしてますからね。このダイヤモンドカットで、はい、このさすがのこのえぐれ具合、はい、そしてこのエクステリアとのちょっとこう共通性を持たせているのか、ちょっとこのトゲトゲした、そうですね、デザインがちょっとこう複雑に作られてますよね。これアフターだと24を入れたりするケースもあるみたいなんですけど、ありますね。ただちょっと今24入れてしまうとちょっとその空気圧センサーというかあのあれですね、ミッションかなんかのエラーが入っちゃうということで、まあ、ちょっとその辺はあの、まあ、ご要望に応じてってところになるとは思いますけど、はい、ただ純正の23でもこの圧倒的なサイズとこのデザインで全然見劣りしないというか、はいはい、全然十分だと思います。今までのこう車って割とこう純正ってこう引っ込んでて、はい、ちょっとホイールに関してもオプションじゃないとこうちょっとそうですねっていう感じだったんですけど、はい、もう全然純正でもかっこいい、十分かっこよくなってます、ね、ブレーキの方がいろんな強大車ありますけども、はい、ありますね。クラス最大級ということ最大級ですね、はい、440倍、はい、カーボンセラミックが、はい、入ってます。装着されてると、もうだから足元もスーパーですよね。そうですね。で一応あのキャリパーも色まあいろいろ選べるんですが、あえてあのこちらの車は黒にしてるのかなと、まあ、多分統一感出すためにだとは思うんですけれども、はい、キャリパーなんか特にこうボディカラー地味というかシックに決めても、はい、こう差し色で蛍光色だったりとか、はい、ありますね。赤黄色って結構持ってきがちじゃないですか、はい、黄色のウルスなんて結構、黄色いキャリパーのウルスなんて結構市場でも見えますけど、多いですね、はい、今回の車はブレーキキャリパーもしっかり黒ということで、はい、あの名古屋店の飯村店長が言ってましたけど、はい、黒が最強だと。そうですね、やっぱりちょっとそこで主張しない、はい、でどんなホイールにもマッチ、そうですね、マッチしますよね。ここっていうのはかなりいいポイントかな、はい、そして足元の方が、はい、つい最近あのいろいろ RSQ8 だったりだとか、はい、あとカイエンだったりだとか、はい、あとはベントレーのコンチネンタル GT とかいろいろ撮らせていただいたんですけど、はい、それと共通の、ね、3チャンバーのエアサスペンション、はい、はい、エアサスになってます。ただもちろんそのランボルギーニ専用にチューニングされているこちらの足回り、はい、あとはこの圧倒的なスタイリングとこの三角形のここじゃないでしょうか、はい、これがあのウルスってこの初の SUV じゃないんですよね、ランボルギーニ。え、そうなんですか。そうなんですよ。知らなかったです。本当ですか、はい、あの LM002 っていう、はい、あれをカウントするかしないか、ね、しないかは、まあまあ、初か初じゃないかってちょっと怪しいところですけど、そうですね、はい、あそこ以来 の、はい、あの SUV ということで、はい、でそこがこう三角形にこうダクトがついてるんですよね。それをなんかオマージュして、あ、そうなんですね。これ実際抜けてはないんですよ。抜けてないですね、はい、単純にもう本当にアクセントとしてついてる感じで、イタリアのこのカラーになってると。あとは横のこのデザインなんかも他にあんまりないですよね。ないですね。ちょっと複雑なラインをこう組み合わせて、やっぱりこう凹凸感と、あとこの光の加減とかも結構これで変わってますよね。だからちょっとあの今回のグリジョリンク、すごく色味的にいいなと思って、ね、いいですよね。このプレスラインとかがすごく引き立つじゃないですか。引き立ってますよね。で割と形状的には RSQ8 とか、まあ、Q8 とか Q7 とか、はい、ちょっとそういうカクカクっとしたちょっと筋肉質なデザインかなと思うんですけど、はい、ちょっとそれとまた違ったラインの引き方されてますよね、はい、あとはここだけシルバーなんです。シルバー入ってますね、はい。で結構この辺なんかも、はい、あのカスタマイズで、そうですね、はい、触られる方も多いと思いますので、はい、気になる方がいらっしゃったら大宮店にご相談いただけるといいんじゃないかと。であとは後ろも325ですよ。325です。はい、あのつい先日撮らせていただいたカイエンターボですら315だったので、はい、そこをさらに上を行く325-30-23ということで、スーパーですね。スーパーですね。そして後ろも、あ、後ろは片押しのプロのキャリパー、はい、であとは僕すごいなと思ったのはやっぱりこのリアのデザインですよ、ね、リアのデザインも凝ってますよね。特にあのセダン、クーペと違って、はい、
スーパーカーの要素をこの SUV のこのボテッとしたお尻に入れるって、はい、めちゃくちゃ難しい難しいと思います、はい、それをこのデザインで仕上げてくるっていうのは、はい、やっぱりちょっとこの人気が出るのもそうだし、そうですね、これランボルギーニのやっぱり SUV って違うカテゴリーの車種を作るにしても、うん、そのランボのイメージを崩さない、はい、ここはもう本当にすごいな。すごいですね。で細かく見ていくとテールランプってすっごい立体的なんです。いや立体的です、これ本当に立体的ですよ。こんなに飛び出てて、でも中にはこの定番のこの、はい、ヤーをイメージしてんじゃんこれ。はい、そうです。この Y 字の、はい、Y 字の、はい、これのインナーになってて、でこの辺なんかはダクトデザインのアクセントがついてて、で真ん中のガーニッシュはこのランボルギーニで、ウィングもこんな感じでスポイラーですかね。スポイラーですね、もうついてると。そしてサイド の、 あのシルバーがこのディフューザーにつながってるんですよね。そうです。だからこれ横だけ見ると、はい、あれなんでシルバーが急に出てきたんだっていう感じですけど、そうですね、はい、ちゃんとサイドと後ろでつながってると。ただこれちょっと結構ここまでぐらいしかないんで、そうなんですよ、あのマフラー見えちゃうんですよね。最高が丸見えますよね、はい、そうなんですよ、はい、まあ、多分これも多分意味があってると思う。 BM なんか結構あのそうですね M モデルなんかも、はい、でっかい対抗が、ね、はい、おそらくまあちょっと冷却だったり取り回しの関係でちょっとこういうデザインになってる、なってますね。そしてテールはスタンダードのクロームの、はい、はい、こちらになってる。これ他にまあオプションでブラックパッケージみたいのがあれば黒いテールになったりとか、まあ、確かこのシルバーのところも黒になったりとかってあったんですけど、ちょっとこれそのままのものなので、ちょっとさっき素地のところがとかって話したんですけど、ちょっとこのシルバーがやっぱり気になる方いらっしゃると思うんで、その辺はまあうち得意なのでぜひご用意いただければ、まあ、いかようにでもカスタマイズできるんじゃないかと、はい、パーツもたくさんありますしね。ありますね、はい、いろいろご相談いただけるといいんじゃないかなと思います。続いて内装を見てみたいと思います、はい、今回の車はソフトクローズはなしということで、今回ついてないです、はいはい、ただ内装のこのおしゃれさで全て帳消しです。そうですね、これちょっと初めて見ました。あ、本当ですか。以前ちょっと私東京店で、はい、アベンタが商品車であった時にやっぱり同じようなこのアンティーク調なあのシート生地、はい、があったんですけど、それ見ててすげえおしゃれだなと思ってたんですよね。このはい、茶色のレザーって一言で言うと簡単ですけど、はい、ちょっとこのなめした跡があるというか、はい、自然なこのムラのあるそうですねレザーのインテリア、はい、これめっちゃクラシックでいいですね。いやいやクラシックです本当に、はい、これ本当に派手なのが、はい、ちょっと苦手な方とか、はい、ウルスに乗りたいけどちょっとこの若者チックに乗るのは嫌なんだよなっていう方には、はい、もう持ってこいな。もうバッチリです、はい、もうめちゃくちゃおしゃれなインテリア、はい、そしてダッシュのこのステッチもこの茶色のコントラストで、はい、入ってますね。ステッチが入ってますね。これいいですね。これいいですよね。だから外装内装がこうバランス取れた色合いになってると思いますんで、本当にシックなのが好きな方はもうすごくまとまりがいいです、はい、じゃあ続いて乗ってみたいと思います、はい、このプラットフォームの車は割と共通ですけど、はい、このサイドが低いのいいですよね。そうですね、サイド低いんで乗り込みしやすいですよね。基本的にフロアと同じ高さなんで、はい、またぐ感覚じゃないないですね。だから車高高いんですけど全然この乗り込みにくさがあんまりない、はい、いわゆるこう SUV みたいにこうまたいでよっこいしょっていう感じはない、感じはないですね、はい、そして乗り込むと、いやシートこの質感もめっちゃいいいいですね。そうですね、はい、ちょっと張りのあるレザー、ちょっと厚めのレザーですけど、はい、そして調整の方は12ウェイかな、はい、スタンダードな調整プラスアルファ、はい、ナンバーサポートがついている、はい、こんな感じのになっております。そしてサイドのサポートも割としっかりしてるんで、はい、タイトすぎず、はい、僕のだらしないボディでもこんなに窮屈さは、まあ、土のわがままボディですね。そうですね、わがままボディでも大丈夫だ、はい、そしてステアリングは内側がこの茶色のステッチが入って、はい、ここからここまでがパンチング、はい、ちょっとアウディっぽさを感じますけど、そうですね、はいはい、ただちゃんとランボルギーニにデザインされ直してて、で D シェイプになってるんですかね、はい、だとこの剛性感のあるこれアルミですよね、はい、パドルシフトがついてて、まあ、アウディワーゲン少し感じるこのバーチャルコックピットですけれども、ちゃんと表示はランボルギーニにチューニングされてて、真ん中にレブカウンターがついてるタイプで、このビューボタンでいろいろ表示が変えられる、はいはい、こんな感じになっております。でヘッドアップディスプレイもついてて、あ、周りこれアルカになってるんですか。アルカになってるんですよ、はい、そして今回の車はレーダー探知機、はいはい、あとちょっとメーターなんですけど、はい、ナイトビジョンもついてますので、ナイトビジョンもついてるんですか、はい、
これナイトビジョンですね。ナイトビジョンも今回の車、はい、オプションですよ、ね、オプションです。これ側も結構オプションっていろいろあるじゃないですか、はい、だからもう外から見ただけでカーボンのお化けみたいな、あのオプションのお化けみたいな車もありますけ ど、そうですね、今回の車って内装がすごくオプション充実してる。そうですね、中をちょっとこうあの重要視されてたんじゃないのかなっていう気はします。だからよりちょっとそのシックなのとか、はいはい、乗りたい方にはもう持ってこいな。そうですね、はい、ただナイトビジョンどこまで使うかそこですね、はい、まあ、こんなのもついてる、はい、そしてあとはこのダッシュのパネルもオープンフィニッシュ この六角形がデザインされた、はいはい、これめちゃくちゃ質感いいですね。そうですね、もう本当に木目というかもう木ですよね。あの安易な土屋は、はい、あのカーボン選んじゃいます。そうですね、多分だからここも、まあ、そのバランスを見て入れてないんだと思うんですよね、カーボンは、はい、だこのレザーとこのオープンフィニッシュのウッド、はい、この組み合わせ、はい、もう完璧だなと思います。そうですね、そしてこちらが 12.3 インチかな、はい、おなじみのモニター、はい、タッチになってる、まあ、この辺はもう説明不要ですよね。そうですね、まあ、一通りついてます、はい、で今回テレビも確かついてるんですね、はい、テレビチューナーもオプションで入ってました、はい、でメディアも充実してますんで、はい、こんな感じになっております。そしてあとは他のモデルにも共通性をちょっと持たせたこのこれスイッチこそないですけどないですね、はい、そうですね、タッチ共通性のあるデザインと、はい、あとこっち側にもついのモニターになってますので、クライマット関係が、はい、で今回の車は標準シートヒーターにプラスアルファでベンチレーションと、はい、あとマッサージもついてます。ついてる、はい、最高じゃないですか。最高です、もうサイアンドコーですね、はい、そうです。そしてオーディオのつまみがついてて、伊藤さんこれ名前がついてるの知ってましたか、はい、パドルにですか、シフトにですか、これに違う、ごめんなさい、はい、それ知らないこれ僕も全然知らなかったんですけど、はい、タンブーロって言われる、はい、ちょっと操縦桿をイメージした、はい、はい、それはまあ飛行機とか、まあ、そういう感じですか、まあ、まあそういうことみたいですよ、はい、っていうスイッチらしいです。だこれでいろいろこの辺のモードの切り替えとか、あと走行モードの切り替え、はい、で今回の車は、オフロードパッケージがついているということで、はい、標準のストラーダにプラスした、ストラーダスポーツコルサに、プラスしてテラとサビアとニーベ、はいはい、これが、ダートと砂と雪、はいはい、それもしっかりついている。あとあのさっき車両移動の時にもちょっとあの戸惑ったんですけど、はい、他の車と作法が違いすぎません？そうですね、はい、まあ、あの作法がちょっと違いますね、はい、あのスタートストップのスイッチが、はいはい、まずこれを蓋がついている、蓋ついてます、はい、まあ、閉じたままでも押せなくはないですけど、はい、ついてると。あとシフトがバックとパーキング、はい、あとマニュアルモードですか、はいはい、なんであのウルスに頭を切り替えないと乗れないです、はい、あの多分最初こう初めてとかの方は多分かなり戸惑うと思います、はい、ただちょっとその作法があるのもやっぱりちょっとそのスーパーなところかなと、ね、はいはい、やっぱり使いやすさとかいうよりかは、はい、そんななんていうんですか、それを楽しむという、そうですね、操作自体を楽しんでいただくっていうことがいいですよね、はい、こんな感じのシフトになってます。あとドリンクホルダーとこの辺のパーキングもしっかり八角形になってます、はいはい、カメラ関係のボタンもこんな感じでついております。そしてあとはアームレストはこんな感じで開けると奥だけ充電ついてるんですね。そうですね、はい、であと小物入れもこんな感じになっております。でここも全部レーザーですからね。レーザーです、はい、でここの隙間にちょっとスペースがあってシガーソケットが、はい、ついております。はい、あとはダッシュボードも先ほどちょっと触れましたけども全部レザーでこの茶色のステッチが入ってて、エアコンの吹き出しなんかも全部六角形、もう徹底してますね。徹底してますね、はい、そして天井関係はこのスウェード調のピラーとルーフライニング、はい、そしてバイザーもしっかり、はい、つい先日撮った海猿ターボはバイザー2枚あったんですけど、はい、あ、そうですね、前と後ろ、そうですよね、あ、横ですよね。車のキャラクターだったりだとか、はい、もうこのフロントガラスの傾斜だったりとかそういうのもあるんで、はい、多分1枚だと思うんですけど、こんな感じで、これでも下げたらほとんど見えないですね。そうですね、下げちゃうと結構こう、なんすか、視界遮っちゃいますんで、ここ裏側のアベンタと一緒ですね。はい、はい、まあ斜めに使ってあるけど実際は斜めに使っていただくぐらいしかも、これでもう下げちゃったらもうほぼ前が見えない、はい、そして信号も多分前に行きすぎると見えないという、はい、そして今回の車はサンルーフももちろんついてますね、はい、ついてるということで、はい、この辺なんかもちょっとあの共通のものを感じますよね。そうですね、はいはい、あとは今回の車は、うん、そうですね、バングも、はい、3D のバングが入ってます、はい、こちらも装着されて、はい、
これなんかちょっとこのマットのシルバーとこのレザーの相性いいですね、はい、いいですね。これがピカピカだとちょっとどうなのかなと思うんですけど、マット調だとやっぱり落ち着きますよね。クラシックな感じとすごく合ってる、はい、こんな感じのスピーカーになっております。続いて後ろの席も見てみたいと思います、はい、じゃあ板尾さんレビューお願いいたします、はい、後ろもなんかこのフロントシート このバックレストがめっちゃ良くないですか。めっちゃいいです、めっちゃいいです。本当高級ソファーのような感じですよね。本当っすよね、はい、後ろのこの主張がちょっとプラスチッキーな感じだったりすると、はい、ちょっと退屈な感じもしちゃいますけ けどね。あの後ろの席でもちゃんとインテリアの高級感が楽しめる。普通まあこういうところもプラスチックのトリムが多いじゃないですか。ちゃんとレザー貼ってありますので高級感がやっぱりすごく醸し出されてますよね。あの黒のレザーでもいいんですけど、はい、茶色とこの何ですか、なめしたこのムラのある、はい、それだとまたちょっと質感違います、ね、違いますね。そしてじゃあ乗り込んでいただいて、はい、ます。これ4人乗りと5人乗りあるじゃないですか。ありますあります。これ市場的にはどうなんですか。どうなんですかね、私見る感じは5人乗りの方が多い気がするんですが、4人乗りになるとまああのなんですか、アームレストというよりはここにコンソールみたいのが来て、はい、もうちょっとこう張りが強いんですかねシートが、はい、まあ、独立して、まあ、ゆったり乗れるっていうのはあるとは思うんですけれども、やはりどうしても4人に限定されちゃいますので、まあ、ご家族の状況ですとかでは、まあ、5人乗り選ばれる方は多いのかなという気はしますね。市場の流通量だったりだとか、はい、まあ、板尾さんがこの担当させていただいた車両の中では、はいはい、5人乗りの方が圧倒的に多いですね。あの4人乗り自体は私1台ぐらいしか見たことないですね。あのうちで、うちのお店でとか、あとは前にいた東京店でって見た限りですと1台ぐらいかなって感じですね。逆にレアなのが欲しいっていう方は、まあ、4人乗りも探してみてもいいのかなと、はい、って感じですかね。そしてリアのエンターテインメントがついてるんですか。はい、エンターテインメントがついてます。こちらのこれ最高すぎません。最高すぎです。後ろの人も退屈しない、はいはい、このクラシックなインテリアに囲まれて乗っていけるというスペース的なものはいかがですか。もう全然問題なく足元すごくゆとりがあります。ちょっと今シートの位置が、もしかすると、ツッチーの、はい、さっきのシートの位置に合ってますので、まあ、そうですね、足がだいぶ長いんで、はい、シートがだいぶ後ろかもしれないです。そうですね、はい、ですけど、まあ、もっと例えば身長の高い方とか乗れて下がってきてもおそらく全然問題ないスペース確保できていると思います。あと足元のそのつま先が入るところが随分スペースある、はい、かなり広いので多分ゆったりこう足を伸ばして後ろの方も座れるかなと思いますね。あといろんなレビュー見たところだと、はい、ちょっとやっぱり天井のクリアランスに関してはそうなんです。このスタイリングの分、はい、かなりちょっとこう、まあ、タイトとまではいかないですけど、そうですね、ちょっと私が170センチちょっとなんですけど、まあ、今ちょっと頭立ってるからあれですけど、まあ、拳入らないぐらいなんですよね。で髪の毛ちょっとやっぱり触ってたりしますので、まあ、後ろ乗られる方こう身長の方はちょっと気になっちゃうかなっていうのはあると思います、はい、大丈夫です、はい、おしゃれは我慢です、はいはい、そして装備的なものとしては、はい、今ちょっと、はい、アクセサリーがオフなんで、はい、表示されてませんけれども、はい、4ゾーンそうですね、4ゾーンのエアコンになってまして、後ろもシートヒーターは装備されてます。であとは、まあ、もちろんルームライトがついてたりですとか、あとこちらは、電源が、2系統あるのと、あと肘掛けにドリンクホルダーという形になってますね、はいはい、でクッションも張りのある感じで、逆に柔らかいのよりもある程度張りがあった方が、長距離とか疲れないのかなと思いますので、形状的に結構こう、はい、なんていうんですか、サポートのある形状なんで、そうですね、形状になってますね。これが平らで硬いとちょっと体支えられないですけど、はい、ちゃんとサイドサポートもあって、なおかつこの六角形のステッチ効いてると思うんですよ、はいはいはい、効いてます、滑らないですね、はい、ステッチめっちゃ重要ですよね、はい、これちゃんとそこでなんかこうクッション性が多少あってっていう感じ、はい、感じになってますね。後ろの快適性も損なわれてないんじゃないかなと思います、はい、じゃあ続いてトランク見てみたいと思います、はい、当然のパワーテールゲート で容量も610リットル、あ、ごめんなさい、はい、616リットルということで、はい、全然十分な十分な広さ確保してます。このエクセリアなんで、はい、ちょっとタイトさあるのかなと思ったら、はい、リアシートと同じく使い勝手めっちゃ良さそう、ね、めちゃめちゃいいと思います。はい、で後ろにこの車高の上げ下げもこの辺兄弟車結構そうですね、ついてますね、はい、ただ開演ターボの時もちょっと触れたんですけど、はい、後ろからこうシートが倒せたらなお良かったかな、うん、そうですね、はい、その機能があるともっと便利には使えると思いますね。おしゃれは我慢です、はい、忘れちゃったんですけど、はいですね、あと一応これが、はいはい、こんな感じで刺せるやつです、はい、
な感じでついてて、あと下にもあれですかね、はい、こんな感じでスペアタイヤ標準なんですか、21インチ、これでオプションだったはずです。はい、こちらがついてると、これあの空気入れて膨らむタイプになってますよね。その昔 NSX が多分一番最初で、使ってる人は見たことないです。ないですよね、はい、多分初代 NA1 とか NA2 の、はい、あの NSX が多分一番最初、はい、あ、これ入れてたんだ、ごめんなさい間違ってたらすみません、はいはい、フロントボンネット開けるとこんな感じでついてたんです、それが今やウルスにも、はい、ついてますね、こんな感じでコンパクトに、はい、でこっちはあれですよね、サブウーファーです、サブウーファーになりますね、はい、この感じのトラックになっております、はい、じゃあ続いてエンジンの見てみたいと思います。はい、はい、どうぞ。やってまいりました、この点火順序が書いてあるおなじみ4リッター V8、はい、これが650馬力850ニュートン。そうです、これ冷静に考えたら、はい、ベントレーのダブル12よりパワー出てるんですね。はい、はい、そうなんです、とんでもなくないですか。そうなんです。で基本設計の部分は、まあ、いろんな兄弟車に積まれてるエンジンですけども、はいはい、やっぱりここはもうブランド的なものなのかプライド的なものなのかプライドですかね、はい、圧倒的なエンジンパワーということ で、 で、ね、はい、でこれが0100 3.6秒、はい、あの普通にセダンクーペでも 3.6 秒って言ったら、まあ、まあまあだと思う。まあまあですね、でこの2トン200ぐらいの極寒なボディが、はい、その加速っていうのは、はい、あのもうちょっと驚異的な、驚異的ですね、部分になるかなと、はい、ちょっとこの後その辺は乗ってみたいと思います、はい、で、最高速もマックス305キロということで、はい、あのドイツ車とかって結構あのパッケージオプション入れないと、はい、300キロ台いかないですね、はい、車もなんかもありますけども、ね、はい、この車の場合だともう標準で305キロまで出るようになってるんですよ、はい、なんかあの紳士協定みたいので250キロリミットあるんですよね、はい、そうですよね、はい、これって日本じゃまずダメージもないですけど、まあないですね、ロマンの領域になってますけども、はい、こんなエンジンが搭載されてる、はい、でこれに組み合わせるミッションの方が ZX 製の発足オートマ、はい、であと四駆のシステムの方も、はい、これアウディワーゲン譲りのすごく優秀なものになってて、はい、資料見たらフロントが40体、リアが60の、はい、まあ、基本システムのところを、まあ、可変でフロント70、はい、リア30から、フロント13、リア87まで、はい、もうフレキシブルに可変するような四駆のシステムになってますので、はい、あらゆる路面の状況なんかにも、まあ、オフロードパッケージがついてついてますからね、はい、まあ、その辺なんかにもかなり影響してくるのか、そうですね、この辺はちょっとこの後乗ってみたいと思います、はい、続いて前頭周り見てみたいと思います、お願いします。続いてマフラーの音も聞いてみたいと思います、お願いします。はい、行きましょう、はい、でちょっと出発前にまた小話をぶち込んでいいですか。どうぞ。ちょっと振り返るところで言うと、今回のお車の場合はハイウェイアシスタントパッケージ、はい、アーバンロードアシスタントパッケージついてるということで、はい、あとあのウルス 4WS もついてるんですね。 4WS になってます。あのカイエンになったりするとオプションだったりしますけど、はいはい、その辺の走りも抜かりないという、はい、結構最小半径が60センチぐらい、そうですね、確か、はい、短くなるということで、あとあのカイエンターボをアリーナ店で撮らせていただいた時も同じこと言ってるんですけど、はい、あのプラットフォームが、はい、あのいろいろ共通なんで兄弟車とかって言われるじゃないですか。言われますね、はい、他の、ただそれとだいぶ違うみたいですね。あ、そうですね、っていうのが、はい、あの基本的にそのエンジンミッションの位置が同じっていうだけで、はい、あのホイールベースとかも全然違う、はい、違いますね、はい、その要は引き伸ばしてもあの使えるプラットフォームってことなんで、はい、いわゆる普通の車のプラットフォームが共通なんで兄弟車ですねっていう感覚とだいぶ違うみたいです。だいぶ違うみたいですね、はい、はい、あと板尾さんもう一個ちょっと小話をぶち込んでいいですか。はい、このウルスって、はい、あの2017年でしたっけ、18年でしたっけ、17ですかね、はい、発売じゃないですか、はい、あの構想自体は、はい、あのもっと前からあるらしいです。そうなんですか。2012年の時点で、はい、あのコンセプトとかがこれ出てるんですよ、はい、でそれはもう前方の、97、98、はい、あ97か、あとトゥアレグとかのプラットフォーム使った車らしいんですけど、はい、あの V10 とか V12 を積むっていう予定だったんですからしいです。それ恐ろしいですね、はい、
で、まあ、いろいろその時代の変化もあって、はい、まあ、最終的にこの形に落ち着いたということなんですけど、うん、はい、それをなんかちょっといろいろ聞くと、はい、またちょっとこの車の感じ方違うなと。そうですね。でこの先ってだいぶちょっとあの、はい、まあ、ハイブリッドとかどうせなってくるんだろうな、トップレンジャーのアベタドールも、はい、ハイブリッドになるわけじゃないですか、はい、次モデルで。なんでまあちょっとこの辺はかなり毎回言ってますけど、はい、持っとくべき一台なのかな。あと今回シートベルトもこれ茶色なんですね。茶色です。これめっちゃ良くないですか。合わせてあります。ちょっと参りましょう、はい、今あの話しながらもこのドライブとバックを間違えまして DVD って言ってたから大丈夫です。そうですね、はい、行きます。フロントガラスの傾斜がえぐ、結構傾斜してるんですよ、はい、これ ありがたいことにあの PV だったりだとかカスタム紹介なんかで、はい、あの触らせていただいたりだとか、はい、あの乗らせていただく機会も実はあったんですよ。そうですね、ありますよね、はいはい、ただあの板尾さんとちょっと試乗初ということで。そうですね、はい、改めてちょっとどんな感じになってるのか。いやこれ、え、今これストラーダですか、ね、ストラーダです。すごいスポーティーなんですけども、そうですね、そもそもがやっぱりスポーティーな作りにはなってると思いますね。ちょっとそのアクセルレスポンスだったりだとか、はい、車の挙動なんかも、はい、全然違うっすね。そうですね。最近たまたま RSQ8 と、はい、まあ、つい先日アリーナ店で開演ターボを乗らせていただいたんですけど、はい、こんなにもこうそうですね、違いがキャラクターが違うとは、はい、ちょっと今ちょっと動かしただけでびっくりしました。これはやっぱりスーパーっすよ。そうですね、スーパーカーです。よいしょ。で音も全然違うじゃないですか。違いますね。ハブリングめっちゃするし、で決してあのなんかこうめちゃくちゃ運転しやすい、はい、乗りやすさをなんか追求した車ではないです。ないですね、ないです、はい、もうフロントガラスの傾斜もそうだし、はい、視界もやっぱりこう上下にすごく狭いし、狭いですね。いろんな操作類なんかも、まあ、ちょっとその使い勝手よりかは、はい、ちょっとそのデザイン性とか、そうですね、重視してますね。ちょっと重視してるのかなと。ただメーターなんかはやっぱりこの、まあ、ワーゲンアウディ譲りのこの、はい、デジタルコックピット、バーチャルコックピット風のこのメーターなんかはすごく見やすいし、はい、そうですね。この辺なんかうまく融合してるなっていう、そうですね、はい、イメージはあります。で装備も充実してるじゃないですか。充実してます。でレザーシートはやっぱりベンチレーションついてるといいですよね。そうですね、蒸れないんで、はい、特にこの時期ベンチレーションは欲しいです。だからレンジみたいな、はい、もうあの、はい、寒っていう感じの、はい、マジはないですけどね、はい、ちょっとあのこう軽く、そうですね、ちょっとそよ風が吹いてるぐらいな、吸ってんのか吐き出してんのか分かんないけど、そうですね、まあ、でもちょっと蒸れ解消には十分かなと。ちょっと改めて乗るといいな。でこれあれ、ね、らしいですよね、なんかアウディワーゲンの工場でエンジン組み立てて、でランボの工場で車に搭載してるとか、はい、だ今後ますます多分そういう車って増えてくるんだ、増えてくると思いますよ。だって今やだって Z4 とスープラが兄弟車ですよ。そうですよ。信じられます？いやいや、もうちょっと前だったら全然信じられないですよね。80のスープラが現役の頃に、はいはい、将来的にこう BMW と融合するなんて、誰も考えてなかったと思いますよ。乗り味本当にスポーティー、スポーティーですよね。特にこのアクセルレスポンスとこの車の挙動が、はい、そうですね。で23インチだけど乗り味はそんなに全然こう硬くはない、はい、硬くないですね、はい、助手席座ってても本当にまあ、うまくこう動いてるなっていう感じの足ですよね。ここはスーパーじゃないですよね。スーパーじゃないですね、はい、もっとガツガツくるかと思ってたら、そうですね、はい、やっぱりアベンタとかあのそうですね、フラカンとかって、はい、お世辞にもこうなんていうんですか、 GT カー要素というか、はい、快適な感じってあんまりないですね、はい、特にあのバゲットにしちゃうと、はい、もうちょっともう30分が限界ですみたいな感じですけど、そうですね、だこれ売れるのちょっと分かりますね、はい、本当普通に乗れちゃいますよね。で本気を出したら300キロですよ。そうそうなんですよ。でもう今結構 SUV、ブームでいろんなメーカーから出てるんで、はい、まあ、どれが一番速いかちょっと
あの正確なのは僕分かんないですけど、はい、まあ、間違いなく、最速の部類に入る。いや最速ですよねきっと。ですよね、はい、で普通の街乗りは本当にびっくりするぐらい普通に乗れちゃいます、ね、乗れちゃいますね。でステアリングもしっとり重い感じ、はい、レンジみたいなの軽くてくるくる回っちゃう感じ、回っちゃう感じじゃないですよね。割とこうしっとりスポーツカーライクな、はい、ステアリングで左ハンドルの影響もあるのか、あの足元のスペースめっちゃゆとりありますね。あ、そうですね、はい、結構広いですよね。広いです。特にあのこのフットレスト側の左足がすごくゆったりなんで運転は非常に楽っすね。でペダルレイアウトも全然、ブレーキがちょっとセンターから右に寄ってるかなって感じはしますけど、はい、そんな無理ない感じですか？全然ないです、はい、だこの辺は本当にうまくこう SUV に消化してるなっていう感じしますね。いやでも本当にあの普通に乗れちゃいます。ブレーキめっちゃ効くめっちゃ効くびっくりするぐらい効く。そしてじゃあちょっと手前からスポーツ、スポーツからコルサーやめましょう、はい、スポーツからスポーツにしてみましょうスポーツからにしてみましょう。ちょっとあれですか、でもちょっと待ってください、これ戻るようにしたいですよね。戻る、そうですね、あの、うん、こう逆に行かないですよね。いけないですよ。そうなんですよ、一方通行。ちょっとあれですかね、排気音でかくなってるのかな。走ると変わるのは分かるんですけどね、ちょっとこの状態でだとどうなってるんですかね。あんまり変化を感じないですね。いいの。いやウルスでまさかこんなシックな仕様があるとは思わなかったです、まあ、組み立て方次第なんですよ。そうそうですね。でもやっぱりちょっとなんていうんですか、蛍光色を使ったりとか、はいはい、差し色を入れたくなっちゃうじゃないですか。なりますね。だ現にそのアベンタもそうだしウラカもそうだし、はい、そういう個体多いじゃないですか、はい、多いですね。なかなかちょっとシックな色合いで内装をこんな感じでってあんまりないと思うんですよね。選ばない方の方が多いと思いますよね、ここをこの仕様にするみたいな。特に今中古車市場すごく活発に動いてますけど、はい、新車は頼めないんですか今。頼めないんじゃないですか。ちょっと僕もその辺の話、正確な情報は、はい、一時なんか頼めないっていう情報ありましたよね、はい、頼めたとしても膨大な時間が今かかるわけじゃないですか。いつ来るか分かんないですよね。だその前後のしっくりはまればこの辺の中古車いいんじゃないかな。いいと思います、はい、もう本当に驚異の値段維持率ですからね。やっぱりちょっとストラーダからスポーツにすると少し引っ張って、はいはいはい、そうですね、エンブレなんかもちょっと、はい、わ結構だって2000回転しか回してないのバブリングします。バブリングしますね。これこうなっちゃうともうなんかスポーツへ乗りたくなりますよね。これ SUV っすよ。 SUV っす。ちょっとフェラーリがここに参入してくるかも。もう決定なんですかね。いや多分決定ですよね、はい、わかります。はい、でもね、やっぱり売れてるジャンルですからね、行かない手はないですよね。やっぱりそのこだわったものづくりっていうのも大切ですけど、はい、やっぱりそのファンがついてきたり、はい、まあ、もちろんその金銭的にもやっぱり商売だから、はいはい、そうですね、そこがないと成立しない部分もあるじゃないですか。そうですね。かといってその商売に走ってまるで違うものを出してくると、はいはい、その自社ブランドをこう下げることにもつながっちゃう。そうですね、はい、その点このウルスっていう車は本当にうまいところで、はい、いやいやうまいと思いますよ。プラットフォームも同じのを使いながらもちゃんとデザインは独特のデザインにして、はい、乗り味 もう今の技術もすごいし、そこはエアコンの吹き出しの近くか。ここっすよね。へこんでんすね。そこへこんでますね。でこの出てくるタイプのバング、これアウディが一番最初っすよね。アウディですね。ニョキニョキって生えてくるやつ、はい、そうですね、はい、出てくるのがいいんですよね。そう出てくるのがやっぱりこのギミックがいいですよね、はい、うにょーっと。分かります、はい、ちょっとその男心をくすぐるというか、
狩猟本能ですか。そうですね、動くものに動くものに反応しますね。反応しますね。ここただスポーツでも全然なんか乗りにくさとかもないですよね。まあ、ソラーダに比べれば、はいはい、ちょっとこうぎこちなさは低速だと出ちゃいますけど、すごい音しますねこれ。音がいいんですよ。ちょっとグイって踏んでいいですか。どうぞどうぞ。はいえはいえはいえ、これちょっとこれ SUV じゃないですね。もう SUV じゃないですね、この加速感は。いやちょっとこの辺の先日乗らせていただいたカイエンターボもそうだし、はい、RS98 もそうだし、はい、今 SUV すごいっすね。すごいですね。これはちょっとやばいな。 SUV でも速く走りたいんですよ、みんなきっと。だって僕が免許取った時ってもう SUV って言ったら、悪く言ったらちょっとどんくさい車しかなかったですよ。そうですね。だって昔SUV っていうか RV って言ってましたもんね。そうですね、そうですね。ジャンル的には、はい、もうイコール山みたいな。そうですね、はい、どっちかっていうとそっちの傾向でしたからね。で割とこう都会というか、はい、オンロードな SUV で出てきたのが、はい、多分トヨタのハリアーとかあの辺が走りですよね。ハリアーとかがそうですね。そうですよね、はい、出てきたりだとか、あとはベンツで ML が出てきたりとか、はい、ML も僕衝撃だったんですけどね、はい、ベンツが SUV あの形のっていう。そうですよね、まあ、ゲレンデありましたけど、はい、でも普通だとそのゲレンデ方向じゃないですか。そうですよね、四角くてっていう、はい、ラダーのフレームでゴツゴツしたタイヤ履いて、 そこからもう僕もう過去動画でも何回も言ってますけど、あのポルシェのカイエンが出た時衝撃、はい、衝撃じゃん。そうですよね、ちょうど免許取って、はい、まあ、割とすぐぐらい、そんなにまあ立ってなかったんで、はい、びっくりしましたよね。ポルシェが出すんかみたいなところありますからね。それから20年経ってまさかこうスーパーカーまで SUV のジャンルに参入してくるとはなかなか考えられなかったことですよね。これはちょっとでも流行るの分かりますよね。いろんなだから芸能人の方とかも今乗られてますよね、はい、ウルスちょっと前よりやっぱり値段も上がってるんですよ、やっぱり中古市場は。い、はい、でまあ、ちょっとこれからどんな方向になっていくか分かんないですけど、もしかしたらしばらくはちょっとずつ上がっていくんじゃないのかなっていう可能性はありますよね。紛れもなくもう四駆の形、四駆でかい7の形してますけど、スーパーカーですね。スーパーカーですからね。ちょっと乗りにくいんでストラダにします、はい、ダートとか行かなくていいんですか。ダートはちょっとやめてください。いやでもその辺の機能もしっかりついてるってことですもんね、はいはい。そしてサポート系も、あれこれカメラこれ出すんじゃないんでしょうっけ。カメラは本体の、はい、で一応低速時であればこの360度とサポートが全部、はい、これだからスピード出しちゃうと消えちゃうんですよね、はい、だこのちょっとサイズ感というか車幅がバカン掴みにくい、掴みにくいですね、はい、これボディですけれども、はい、ちゃんとサポートもあるんで、まあ、あーにはならないのか。そうですね、はい、こんな感じでこれいいですよね。そうですね、この 3D のこれ僕ただ の便利機能だと思ってたんですよ、はい、そしたら、はい、いわゆる本気で走る車の、はい、この辺、はい、だからランクルなんかも最近ついてるじゃないですか、はい、300は、はい、あれってこの四駆でこう山で使うときにめっちゃ便利らしいですよ。あ、そうですよね、もう岩とかこう、そうっす、ちゃんとタイヤが乗ってるかとかどうか確認するのに必要ですからね、はい、その辺なんかもしっかりついてると。だ本当になんかその何ですか、操作系のところでちょっと決して使いやすいとは言えないこの辺、はい、まあ、使いやすいと思ってる方には大変失礼な発言になっちゃうんですけど、どっちかっていうとその何ですか、デザイン性だったりとか、はい、操作性を楽しむ方の、はい、もありつつちゃんとその肝心のところはついてちゃんとついてますね。確かにこのカメラがなんかこうめちゃくちゃ操作しないと出てこないとか、それちょっと大変ですからね。 そうですね、だその辺なんかはしっかり、だからレバー類なんかも思いっきりそうだと思うんですよ、はい、そうですね、
まあ、イタリアのスーパースポーツって結構ハンドルに集約されてるじゃないですか、はい、ほとんどついちゃってますよね。アベンタも確かこれステアリングであれですよね、動かすよね、はい、そうだよね。アベンタそれやろうと思えば多分できちゃうと思う。できますよ、できますよ、はい、でもそこはちゃんとやらないで、はい、ちょっとこのレバーにアウディワーゲン感感じますけどそうですね一緒っすよねこれ一緒ですね、そのまんまじゃないですか。パドルなんかはちゃんとステアリングについてくるタイプだし、これストラーダだと露骨にバブリングしないんですか。しないですね、うん、けどすっごいサウンド。ストラーダでも全然いい音しますね。しますね。あとこのビジュアルっすよ。だってみんな振り返りますもん。振り返りますね、見てますからね、うん、僕1回撮影で、はい、2年ぐらい前かな、その場所を借りて、はい、雑誌撮影も兼ねて、はい、動画で撮影してたら、はい、ちょっとその道から一本入ったところで撮ったんですよ、はい、道を通り過ぎる車から窓全開で、はい、うわウルスだって言われましたまあ確かになか、はい、まだその頃だとあれですもんね、少ないですもんね。そうですね、うん、割と出てすぐぐらいすぐらいですもんね。やっぱりでも見ますよ、1万台2万台売れてても、はい、やっぱりこの存在って特別だし、ね、違いますからね。やっぱり車の所有ってそういうところにも魅力あるじゃないですか。ありますね。だそれがもう中古車市場の人気にもすごくつながってるのか、はい、つながってますね。ただ本気で走ろうとすれば、はいはい、この2トンの巨体がパワフルに走っていくこともできるという。いやーちょっと改めて今回乗らせてもらって、はい、板尾さんと話しながら、はいはい、勉強になりました。こちらこそ勉強になりました、ありがとうございます。ただ僕は買えませんこれは買えないっすよ、はい、ちょっと僕らじゃ。そうですね、僕ら勤め人には手の届かない存在なのかなと思いますけど、やっぱりこの車所有できる方で、はい、気に入ってくださる方がいらっしゃったら、はい、ちょっとその方のもとへお納車できたらいいのかなと、はい思います、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。じゃあ最後になりますけれども、はい、このまま乗っていただいてもよし。もちろんいいと思います。大宮店ですから、はい、プラスアルファのカスタマイズを楽しんでいただいてもいいのかな。もちろん、はい、お客様でも結構いらっしゃいますよね、ウルスで。 いますはい。なんでいろんなご提案、特にタイヤホイールだったり、はい、まあエアロしかり、はい、そうなんですか。エアロもいろいろ出てます。あります、あります。はい、あと純正のパッケージのカーボンパーツ取り寄せていこうかなんていうのができると思います。そうですね、はい、大丈夫です、まあ、いろいろご相談いただけるといいんじゃないかなと思います、はい、というわけで今回はランボルギーニウルスをご紹介させていただきました。車両の詳細は動画の説明欄よりご確認ください。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。